ということになりますのでお願いしたいと思います。それから川津岳です。川津岳は当然日本の選手の方ご存知だと思います。川津岳は反則負けになりますので、よろしくお願いしたいと思います。それと先ほどお話ししましたように2002年の大会、規定で、やりますので、指導、注意、警告、反則負けは重大条例です。それと診察は2回ということで、3回診察を受けた場合は負けということになりますので、これは従来通りですので、一つよろしくお願いしたいと思います。他に何か先生方ご質問があればお答えしたいと思いますが、はい。There was one mistake was made in the announcement. The 2.5 minute matches start at 60, not at 50. So if you're under 60, they're 3 minute matches. We will be using Golden Score today as well. カニバ染めは国際試合審判規定では反則負けになります。はい。ゴールデンスコア方式ですけれども、延長戦になった場合にこちらが交代を取れますと、どこになりますか？ゴールデンスコアに関しましてはですね、効果または指導があった時点で、試合は終了します。レアルに関しましてはそのまま続けて抑えていただくというのもあります。ただし選手の中で準備を過ぎながらもういいということで、終わるということもそれでも結構だと思います。ただし、これはちょっと先生方若干疑問にも思うと思いますが、規定の中にですね、抑え込んだ場合抑え込みに入ります。その場合25秒まで抑え切りたいということで抑えていますと、その間に何か下の人のからですね、抑えられている方から